林文子作「鶴の笛より抜粋」ある日鶴のお嫁さんは水際の中を一生懸命くちばしで食べ物を探していました小魚でも1匹ぐらいいないかしら土壌でもいいもう今朝はさすがにフラフラになって 一生懸命あっちこっち探していました朝日がキラキラ光って広い空に浮き雲が一つ西の方へゆるく流れてゆきます若木の林やしの中はところまだらに日の光がけぶっていて美しい景色でした